こんばんは、オルカです。シャープ75ポケモン SV やってきます。ご視聴よろしくお願いします。おー、また渋いなぁ。おージルさんですね。サザンドラとかバサギリもいるもんね。むずいなぁ。ラグラージ、マリルビ、シャークボ、シカもいるからなぁ。どうしようかなぁ。たまにはハッサム背負っていくか、アズハサム行くか。アズハサム、ラグラージもいるんだから、カイリュウは入れたいよな、やっぱな。そうだよな。どうしようかな。巨ジル、ジャロル。まあ、ジャローダにしようかな。メトロノーム持ってんすもんね。まあでもそういった意味では初手に出した方がいいんですかね。ジャローダ。使い方むずいですね。13対戦よろしくお願いします。BGM はスターダンボスですね。サザンドラから来る。さて。そう、トンボ返りが効果抜群だけど、どうなんだろうな。いきなり打ってくるのかな。積んでくるかな。あと、サザンドラに対しての裏を考えたときに、やべ、時間いっぱい使ってる。あれ、パンにしよう、一旦。おー、てらった。よかった。歯がねまあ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 。身代わりか。おー。手残し。おー、むずい。面白い。叩き落とす。でも違う。待って、一旦。身代わり解除したいのあるんだけど、鋼テラスになったんだから、裏もむずいな。これどんくらいいけんかな。まあ、一旦畑落としてみるか。バルダクミ、おぉ。やばい、積んできたか。身代わり積みか。ああ、いけるんだ。ああ、そうなんだ。じゃあいいわ。これを行こう。核の波動。バルダクミ一積みだよね。核の波動、鋼。まあ、これもうこれしかないかな。カイリュウ、炎テラス、炎パンチかな。
かない気がする。選択肢。を引っ込める。おーっと。それはすごい。もし炎を読んでたらすごい、それは。たまたまか。フェアリーもあるよね、マルヒ。ん？だから、倒壊なんだっけ？あ、今一つか。電子波もあり、引く場合が、際どいなぁ。パラダイコ、アクアテール、マリルイだよね。え、むず。あとなんだろう。マリルイ、パラダイコ、できた時に変えたら、まあ電磁波かな。でワンチャンマヒルや、マヒルっていうか動けなければ、おーナイス。変えてジャローだ、あっちは見てないから。水は、あ、でも、じゃれつくがある。ドラゴンだからな、それ狙ってきてる。あ、じゃあ違うか。でも、炎にしてるから。どれ？一番いい案、どれだ？でも、一回変えてみるか。ジャローダに。なんだろう、あと他に。まあヒッターナイスってなると、ビーフストームゴリゴリ積んでいいのかな。あ、引っ込めた。草向こうはないよね。サーフが起きた。硬そう。惜しい。惜しい。シャドーボールどんぐらいだろう。やっぱ4分の3ぐらい。勝てるかな。サザンブラックブルー。歯がねえ。いけ。お、これはいいんじゃないですか。だいぶジャローダが座ってますね。マリルリー、はい。マヒットルー。いただきました。ジャローダ強い回ですね。というわけで、シャープ75ポケモン SV ご視聴ありがとうございました。また。